でもお客さんっていうのもなんか違うけど。ごめんね、彼はうちの新人のモ。初めて葬儀をやるもんだから少し神経質になってるみたい。葬儀、葬儀。ああ、勝利が家系をやってるお嬢堂も確かそういうのを専門にしてたよな。あれ、勝利さんを知ってるんだ。じゃあ話が早いね。私はフータオ、お嬢堂の同主。主な役割は、生と死に関わることをちょっとね。でも私はこの仕事を気に入ってるの。もしお嬢堂にしてほしいことがあったら何でも言って。そうだぞ。それにお嬢堂に頼みたいことがあったとしてもこんな偏僻なとこまで来ないだろう。まあ商売上のお客さんじゃなくてもこの世に生まれてきた時点でみんな私のお客さんだから。今はそうじゃなくてもいずれ必ずね。お嬢堂は予約サービスも受け付けてるよ。私たちはあなたにとって最良の選択。ただし予約時間は正確にね。じゃないといろいろ面倒だから。まだ決まりそうにないならそう言ってちょうだい。その気になった私がもし元気なあなたを見たら絶対にがっかりしちゃうから。ストップストップ。そのどこから突っ込めばいいんだ。悪いな、同志は少々癖のある人なんだ。代わりに俺が説明しよう。最近無謀の丘で心霊現象が起きたと聞いて、それを鎮めるためにここで葬儀を行っていたんだ。葬儀自体はうまくいった。同主が言うにはしばらくはもう何も起きないらしい。往生堂、無謀の丘、葬儀、この3つの単語が並べば自然とわかるでしょ。説明する必要はないと思うけど。それに用がないのに無謀の丘に来るなんてあなたたちこそ普通じゃないと思うよ。普通に対する認識がすごいずれてないか。冒険、ああ、見たところ冒険者協会の一員かな。お客さんはお客さんでも珍しい桃級の客人だったか。桃級？なんだそれ。お客さんの重要度を決める度合いだよ。こう、桃、竹、木の4つ。上に行けば行くほど親身に接する。そんなこと初めて聞きましたけど。だって今日決めたことだから別に驚くことないでしょ。考えてもみて、冒険者は毎日険しい山々を越え秘境を探索し数々の戦闘をくぐり抜ける。危険でいっぱいでしょ。こういうお客さんには常に関心を持っておいた方がそちらにとってもこちらにとってもいいことじゃない。え、まさかそんな風に思うなんてね。こういうところに来る冒険者はそんなの気にしないって思ってたのに。そうだ、一つお願いできるかな。最近冒険者協会と商談をしてるんだけど、あなたが往生堂、何か欲しいものとかある？ああ、オイラたち人探しをしてるんだ。それなら私に任せて。あ、だから私と取引しておくとお得だよ。いつから共にな。往生堂、聞けない人、もしかしてそれってこの世の人じゃないんじゃ。なんか変わったやつだな。急ごう。あら、またあなた。まあまあ、そうすぐ結論付けないでくださいよ。前回そちらと話し合った後にもっとお得なプランを作ったんです。例えば往生堂は冒険者協会からの要請を優先的に処理するっていうのはどうでしょう。さらにあと現場回収サービスもつけちゃいますよ。一部の危険な地域は追加料金を取りますけど、リーユエのほとんどの地域をカバーしてます。その、分かってますって。
お金の話でしょ。けど私たち往生堂が出してる条件は、ほら、外での冒険には危険がつきものじゃないですか。そんなものを事前に準備しとくなんて、それに準備するっていうならこれ以上は時間の無駄みたいね。ちょっと待ってください。 じゃあもう一つサービスしちゃいます。利用客が一度に10人。どうしゅう、もうやめましょう。これ以上やるとまた戦艦軍が来ますよ。見たところ往生堂のサービスを売りつけてるみ、はあ、一旦往生堂に。こんなチャンスを棒に振るなんて、後になって困るのはあの人たちなのに。現実から目を背けてどうするんだろう。遅かれ早かれいずれやってくることなのにね。急ごう、行くぞ。はあ、こうなったらいつもの手段を使うしかないか。もうあなたに任せて。あ、すみません、まだ半分しかできてないです。でもこんなおかしな宣伝のやり方、絶対に効果があるから安心して。これは往生堂に代々伝わる方法。まず必要としているお客さんが往生堂の門前に置かれた何もか、その内容を見た私が不法だろうと仮装だろうと葬儀だろうとお客さんの要望通り、まあ面倒な方法ではあるよ。あっちこっち走り回ることにもなるし。そうじゃありません、道主。俺が言ってるのは木札の役割じゃなくて、その木札に広告らしき文言が一切ないこと。いい、商売っていうのは時代に沿って変えていくものなの。お、業務先を開拓していくのもとても大事な仕事よ。私が同志になってからは往生堂のためにいろいろな方法を試してきたんだから。過去には他のお店と同じようにチラシを貼ったこともあるけど、戦艦軍に綺麗臨死一日体験を開催しても誰も来なかったし。当たり前だろう。最後の最後でやっぱり代々伝わる方法が一番いいって気づいたの。今はいろんなところに話を持ちかけて提携先を探してる途中ってわけさ。別の方法がいいなら、木札に一個買ったらもう一個おまけって言葉を書くとかどう？何を買うんだ？それはもうすぐに使う予定がなくても大丈夫。往生堂の品物は質に自信がある。さあもう引き続き広告の準備をしてちょうだい。けどやっぱり俺。あ、わかった、割引が足りないと思う。確かに冒険者協会は、うん、昔からの。少し考えてくる。新入りさん、ちょっと待ってて、すぐ終わるから。おいらたちは新入りじゃないぞ。仕方ない。急ごう、あなたたちは。いやいや、おいら。なるほど、それなら何を知り何を知る。あいつに。決めた。往生堂期間限定割引。うんうん、これでよし。以前の薄暗い広告と比べたら大違い。どうしゅう、葬儀ってそもそも薄暗いものじゃないですか。それじゃあ目立たないからダメ。どうして往生堂に目立つ必要が。抵抗することは。よし、私たちも出発しよう。私たち、他に誰がいるのよ。周りに変な人で。最後の一言はなんだ。ごめんね、冗談だよ。あなたたちが見えないものはここにはいない。少なくともそう固く考えないで。人は痛みや後悔、死による別れを恐れている。確たる証拠もないのに今では大っぴらに話すような話題ではなくなっている。お、どんなやつだった？そうでもなかったよな。じゃああなたたちが遭遇したのは相当厄介なやつね。
ただ往生堂の仕事は生と死の境界を維持すること。これには一般、つまり一般人にとって一番いいことは幽霊を信じることも知ることもなく、だったら怖い冗談で人を驚く。そんなに怖かった？ただ単に冗談で片付くものばかり。そんなに真面目に聞いてくれるなんて思わなかったよ。でも大丈夫、私、さあこっちだよ。そろそろ出発しよう。道主、ロー兄貴のことをくれぐれも頼みます。ロー兄貴、誰だそれ？なんでもないよ。以前モーに頼まれてたこと、すぐに解決するから気にしないで。オイラたち、どこに向かってるんだ？重要な潜在顧客のところだよ。ついてきて。行くぞ。君たちは？こんにちは。私は往生堂の道主、フッ。往生堂の人がなんで僕のと？いえ、大したり、もし具合が悪かったらそれは一。人は健康でいる時ほど命がどれだけ脆いものなの。何を言ってるのかさっぱりだよ。もういいだろ。あれ、どうして怒ってるんだろう。私はただ健康の重要性を話しただけなのに。でも往生堂の道主がそれを解くのはちょっとおかしいだろう。急ごう。君たちは誰？こんにちは。往生堂。往生堂？まさか押し売りに来たのかい？随分と考えなしなやり方だね。そうです？一つ一つのサービス。いや、サービスが特殊な。まあとりあえず。また失敗か。はあ、まあいっか。これで成功したことあるのか？あなた、往生堂の道士よ。まあまあ、少し話。ほら、古いものを捨てないと新しいものは使えないって言うじゃありませんか。これ以上しつこいと戦艦軍を呼ぶわよ。わかりました、わかりました。落ち着いてください。でも往生堂はいつでも。まだ諦めないのかよ。あれ、私を慰めてくれてる？ありがとう。やっぱりあなたたちが。いや、ただこれ以上付き合いたくないだけ。業務開拓？ん？業務開拓？もしかして私が業務開拓のために回ってたと。違うのか？じゃあ単に迷惑をかけて。違う違う、業務開拓は冒険者協会との商談でモーをここに来たのはモーのための人探し。さっき言ったロー兄貴覚えてる？実はね、モーが探してるロー兄貴はこの世をさまよう人の魂なの。さっき会った3人はロー兄貴が取り付くかもしれない標的でも、会った感じ霊の気配は感じられなかった。だから適当に話をして早々に切り上げたってわけ。なんでもっと早く言ってくれなかったんだよ。オイラはてっきりお前がその健康かそうじゃないかを見ただけで判断できる超能力者かと思ったぞ。ん？そんな能力は私には必要ないって。医者じゃあるまいし。まさか往生堂が病気で苦しむ人をわざわざ助けるとでも思ってたの？遠回しにひどいこと言ってるぞ。まあと、まあまあ、とりあえず往生堂に戻ってから詳しい話をしてあげる。行くぞ。
行くぞ。もう帰ったよ。残念だけど。そうですか。ロー兄貴って。そうだな、一から説明しよう。その中の一人がロー兄貴。特にそのことがずっと忘れられなくてな。だがこの前無謀の丘から戻ってくると、それで思ったんだ。もしかしたら本当にロー、ただの予想だし証拠はないが、幼なじみの友達がもし悪鬼にでもなっていたら、そんなのどう受け止めればいいんだ。彼はそれが原因で往生堂に入ったの。でもモーの心配が的中する可能性はあるの。でも悪鬼は言い過ぎかな。私ですらけど、ロー兄貴の危険性を否定する材料にはなりません。まあこんな感じ。ロー兄貴、さっき私たちが訪ねたあの人たちも、その数人無謀の丘を探し。ごめんください、往生堂の方ですか？僕は落星と言います。最近具合が悪くて、先日友達と無謀の丘で肝試しを行ったんですが、僕きっと呪われたんです。ま、ああそうですね、当たり、魔人に呪われて。あなたも知ってますよね、魔人戦争で死んだ伝説の魔人がこの呪いを解かないと小僧ロップが弾け飛んで凄惨な死を遂げ、伝説にあった呪いの症状と今の僕は同じなんです。無謀の丘呪い。はあ、待った待った、二人とも静かに、勝手に。お前にだけ。往生堂はこういった鬼とか魔人のことに。いいですよ、問題ありません。でも呪いを解くにはそれに適した場が必要です。シエリ、あなたの。俺も一緒に。あなたはまず彼に噴火を準備ができたら私のとこに来て。わかりました。じゃあ私たちは行きましょう。そして何をする気なんだ。何もしないよ、ただここ。はあ、まさか魔人の呪いとか本当に信じてるの。あの二人を見たでしょ、一人は自分が呪いにかけられた。はあ、だから言ったの、こういうことで冷静さを失う人をたくさん見てきた。あの人たちを落ち着かせるためには鬼を信じてる人の目の前で鬼を退治する。子供をあやすのと同じ感じか。どうしていきなりそんなことを聞くんだ。それよりなんでみんなに本当のこと。そんなの、真実を告げても事態が良くなる。教会に近づいた人を離れさせる、心理的な問題は心理的な手法で。たそれもそうだ。夜叉の歴史って聞いたことある？その昔、彼らは魔人と激しく戦った。その怨嗟が疫病となり人々を蝕んだ。たくさんの命が疫病によって奪われ、死んだ体を媒介に後になって人々はやっと疫病の拡散を阻止する方法を見つけたの。空気を浄化し、そうだ、うん。それから何年か経ち、同じような出来事を往生堂は何回も処理してきた。簡単に言えば私たちは森人だから、呪いは全部気のせいなの。もちろん少しここで待ちましょう。あとでこの地名。やっと来ましたか。ちょうど今準備が終わった。見てください、これが邪を払う特殊な装置。あなたの体から呪いを吸い出し、危険は及ばないから安心してください。この旅人さんは百戦錬磨の実力の持ち主。あ、そうだった。これで同志を信じろ。あの人は。ちょっと、変わってるなんて単語で私を。とりあえず早速始めましょう。
本当に呪いを具現化した。風の行く先を。部外者禁止。岩王帝君のために。お願いします、頑張ってください。イン、くらえ、トン、フォレ、このふっ風を知れ。瑠璃のように落ちなさい。下がれ、そこだ、くらえ、そこだ。どう、呪いが払われた気がしませんか。します。これ以上にないすっきりした気持ちです。すごく清々しい。ありがとうございました。それからそこの旅人さんも。あなたたちが助けてくれなければ私は呪いで死んでいたでしょう。じゃあ今ならもう行っていいですね。てってて、騙さ、一般人にはわからないでしょうけど、これはただの地脈沈石で魔物を引き寄せるものなんです。あの魔物たちも呪いの具現化じゃなくて本物の魔物です。あれれ、おかしいですね。何もしてないのに具合が良くなるだなんて、なんででしょうね。まさか実は呪いにかけられてないってこと。ではどうして病気に。風邪をひいたか、食あたりか、はたまた心理的なものか。私的には最後のやつがよくある原因だと思いますよ。まさかそんなことが。こんな原因思いもしませんでした。とにかくありがとうございました。礼には及びませんよ。これからはそんなに疑心暗鬼にならないように。私も毎回こんな方法できませんから。人生とは短きもの、生きているうちに生を謳歌してください。その一言は少しモヤモヤしますが、では僕はこれで。ご迷惑をおかけしました。どうやらロー兄貴が原因じゃなかったんですね。少しほっとしました。しかしロー兄貴の行方がわからない以上、事態は変わっていません。一段落しましたし、引き続きロー兄貴を探しに行きませんか。その必要はないと思うよ。だってもう本人が来てるから。ロー兄貴。あのごめんなさい、お邪魔だったかな。あれがロー兄貴。幽霊だもの、当時の姿のままなの。ロー兄貴。往生堂に連れて行こう。行くぞ。予想外のことばっかで、おいらもうついていけんな。そこは私の想像通りだったね。彼は何かのきっかけで無謀の丘を張る。なんかその説明も実は…さすが私。僕はただ友達が元気かどうか、悪いことやいたずらなんかしてないよ。前に無謀の丘へ肝試しに来た人がいて、その人がリーウェコーから。あのかわいそうな落星だね。道理で誰かにまたわ…僕…じゃないとあんなに怯えないでしょ。そうだぞ、フータオとモーが必死に。実は僕、リーエコーに来たこと…ああ、そういえばロー兄貴は小さい頃から方向音痴…そんなしょうもない。幽霊は飛べるだろ。飛べば…こ
高すぎて。うんうん、そうだった。お前やっぱり全然人前に出ちゃダメだって知ってたんだけど、理由こう、ただその時この地脈人生、お前がアッキーになってなくてよかった。本当に私の専門家としての判断を信じてって言ったでしょ。ですがさっきあいつは友達を見に来たと言ってました。じゃあそれなら、ロー兄貴の願いを、私とモーはロー兄貴を無謀の丘に連れて行くから、あな、みんな友達なんだし直接ここに呼べばいいじゃないか。それかロー兄貴を連れて行くとか。それはダメだよ、驚かせちゃう。一般人は関わらない方がいいって言ったでしょ。知らないことは知らないままでいい。だから物をもらいに。本当にフータオが言ったやり方でいいのかな。でもまあその方がびっくりさせずに済みそうだもんな。急ごう、行くぞ。急ごう。こんにちは、オイラ。君たち悪いけど、ああ僕とも。でもなぜか彼は王女、まあ彼には彼なりの理由があるんだろう。そうだ、うん、全部聞いたぞ。仮にいたぞ、本当に渡せるな。そうだね、僕だったら彼のために。そうだ、小さい頃に食べてた。わかった。絶運の唐辛子。うん、これなら。じゃあジョジョジーを作ってくるよ、他の人のが終わったら。ああ、終わり。どうして。行くぞ。また君たちか。今回はもう。ああ、それは理由は大方察しがつく。そう簡単に納得することはできない。それで鋭いな。これで皆は俺のことを鈍感だというが、この賞、これを君たちにあげるよ。今は商売がうまくいってこういうは。俺にとってそれ、そうだ、見たところ。うん、正午にはもう。おお、そうしなら後で飛運の。俺は少し用事を。急ごう、行くぞ。一緒に集まって昔話をしてるんだ。俺たちの故郷は災害のせいで崩落した。二人から聞いたわ。自身を象徴するものをさ、私は今リーウェ校の小刀職人をやっているの。先日何個か高品質な浮上の石片を手に入れたの。もう管理員に話は通してあるから。どうやら説明する必要もなかったみたいだな。
聞いてるよ。浮上の石鹸はあそこの箱。ここじゃないな。ここじゃないな。他のところを見てみようぜ。宗師が言ってたのはこれだな。これを持っていこう。お疲れ様。やっよっし。小島の中に私たち5人、この先どんなことが起ころうとも、ロー兄貴のことはこれ以上何も、しそういう機会があるんなら、それから昔に言ったことはもう、ありがとう。こんなにいい友達全部揃ったから、無謀の丘にいるフートーのところに行こう。冗談だよ。別に大丈夫。でも幽霊や亡霊に関しては何が起きてもおかしくないの。彼らがそれ以上追求してこない理由はそこにあるのかもね。もし生と死の境界を維持する、往生堂にとって一番重要。オイラたちはもう特例なのか。もちろん、あなたたちを巻き込んだ以上、もうと同じように何も隠すつもりは。これから行く場所で何を見ても、そこは生と死の境界にある場所だけど、ただの平凡な地。本当に、本当に、行こう！お互い、なんか、でも、ここまで巻き込まれたい。行くぞ。死に最も近い場所。でも伝説に謳われる地獄や冥府とかじゃない。ただ単に地脈が入り乱れているだけの場所だよ。深刻。この模様どこかで見たような。決められた位置に立つことで完全な形を確認できるはずだよ。うん、前にやったのと同じだな。いけない存在だから。なんて言うんだっけ。儀式だ。
この流れで出てくる単語じゃない気がするんだけど。冒険者協会の冒険者は物置が得意だよね。適切なものを適切な場所に置く。破壊とか元素反応とかでドカーンと。何かヒントを伝えようとしてるのか。くらえ。いいぞ。よいしょっと。ビヨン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 。さよなら。ママに有限のチャンス、増刊化粧。この仕事は排除。それさ
ここはさっきと同じところじゃないか？進んでるのか？ずっと元の場所に戻されてるみたいだ。ずっと同じところに戻されてる。きっと祈願賞の仕業だ。そうじゃないよ。あなたたちの様子を見て安心した。やっぱり一般人じゃ中に入れないんだね。もしやお前分かってたのか？まあまあ、数が足りないならそれを持って何周か回れば足りるんじゃない？
バラ、行くよ。同じところに戻されてる。きっと騎団長の仕業だ。そうじゃないよ。あなたたちの様子を見て安心した。やっぱり一般人じゃ中に入れないんだね。もしやお前分かってたのか。まあまあ、数が足りないならそれをもって何周か回れば足りるんじゃない。きっと騎団長の仕業だ。そうじゃないよ。あなたたちの様子を見て安心した。やっぱり一般人じゃ中に入れないんだね。もしやお前分かってたのか。まあまあ、数が足りないならそれをもって何周か回れば足りるんじゃない。ずっと同じところに戻されてる。きっと騎団長の仕業だ。そうじゃないよ。あなたたちの様子を見て安心した。やっとたどり着いた。わざとそういう風にすることで、もう変なも、うん、あとはここは。行くぞ。急ごう。よっ、送別儀式の会場へ。私たちの目的地はもうすぐそこだよ。興奮してると思うからいつも通り話したり見たりしてて大丈夫。すぐにここがどうってことない場所っていうのがわかるから。行くぞ。また怪盗祭の時期か。いつ塔がなくても願い事はできるよ。大声で誰かが先にやってみんなが続けば。そうだそうだ、翔吾。僕はいつの日か食べきれないほどの笑うな。もちろんお金を稼ぐことさ。たそうだな、お金買うなんてもんじゃねえ。じゃあ聞き方。いやいや、お金を稼ぐ。私は大きな名称の塔を作りたい。そうだね。それでモーとロー兄貴は。僕は、あ、一番肝心なところで。懐かしいな、あれが俺。時間が経って
みんなこんあの時言ってた願いは叶えられたかな。三人に会ってきて、それぞれ自分を象徴。正吾は料理人に、キキはた、そうなんだ。あの時言ってたことはずっと俺たちの心に残っ、とりあえずこの。ちょっと空気を読んで彼らが話してる間は。空気が読めないってお前に一番言われたくないじゃん。もうはすでに境界を超えた人。前にも言ったけど、王城堂が最初に魔人戦争の時期は死体の山、おびただしい数の霊、その時に王城堂ができたの。弱々しい人間、大きな代償を。はそれからまた長い年月が経ち、リーユエコーは栄えた。人々、魔人の残滓が人の世を壊したの。具体的なことは、はそれからすごくすごく長い時を経て、やっと均衡が整い、境界を保てるようにこれは以前の同志が好んで語ってたことだよ。彼らよりはうまく話せてると思うけど、どれだけ理解できてるかはあなたたち次第。私からしたら何も知らない方が楽だけどね。この時代は恵まれてるよ。それってどこ？私たちが初めて会った場所。適当につけた名前だから気にしないで。急ごう。行くぞ。どう兄貴、満足できたかな。もし何かのきっかけで悪鬼になったら、その時は容赦なく滅却するけどしないしない。みんなが元気にやってるのが分かって、お前たちにも感謝しないとな。ある意味さっき言ったことはあなたも同じよ。もう いやそんなじゃあ最後の最後に、またな。違う違う、またなはダメごめんね、僕たち二人。気にするな、どうってことない。うん、言っちまったな。なんだか人生の一大事を成し遂げ。さっき言ってた二人の願いって。お互い家庭を築いたら、家族みんなを連れて怪盗祭を。だから俺はあいつらが羨ましいんだ。あいつらは。そうだそうだ、それに誰だって死ぬ日はいつか来るものな。生きているうちにしっかり生きて、やるべきことをやってから会いたい人に会うとにかくもう無謀の丘には戻らないと思うか。それじゃあこの機会にどこか遊びに行ってきなよ。許可する。あ、もちろん。待てよ、何か忘れてない？お？教会に連れて行ったのは人探しを手伝うのも兼ねて。いや、ちっとも惜し私もあなたたちが見てないところで探してみたんだけど、残念ながらこれからも気には留めておくから。何？えへへ、生きてる人を探すのは得意じゃないんだ。縁起でもないこと。安心して、その生きた人もしっかりと探してあげる理由？今日私たちが行った場所で見てきたものは、聖者の世界に執念を。でも私はそこで王城堂の同志になることはきっと悔い。